ね、お店の人に私の予約だって言えば受け取れるはずだから、あとはお願いね。本当にそれでわかるの？32番、エレアサウスラインさん、機体の構造検査が終わりました。3番窓口へどうぞ。あ、次が私の番みたいだから切るね。受け取るのは終わってからでいいでしょ？いいわよ。でも忘れないでちょうだいね。それでは飛行検査を開始します。最初に駆動系の、次は火器制御系の確認になります。使用武器の切り替えボタンを押してください。キーボードの場合は終わったよ。定期検査を私に頼まないでよね。私だって忙しいんだから。ごめんなさいね。でも最近武装タイプはどこも受け付けてくれないのだからしょうがないでしょ。エレア、機体の具合はどうだ？ 100%。 一発合格。姉さんからお使い頼まれてるか。夜になると軍の連中がうるさいから早めに帰ってくるようにな。寄り道しないで帰ってくるのよ。子供じゃあるまいし、いちいちそんなこと言わないでよね。終わったらすぐ。第三管区より NSA へ。モースサイトのエリア境界です。SVN-002 便を引き継ぎます。こちら NSA、SVN-002 を引き継ぎました。ただいま。もう夕方だよ。お昼を食べる時間もなかったんだから。おかえりなさい。話は後で聞くから着陸態勢に入って。雑談はダメよ。はいはい。おかえりなさい。ずいぶん時間がかかったようね。戦争が始まるんじゃないかって大変な時にお使い頼まないでよね。頼まれてた荷物。うん、ありがとう。一体なんだそれは。定期検査のおまけか。お紅茶よ。地球産の高級品。お茶仲間のつてで。姉さんのコレクション増えるばかりだね。エレア、帰ってすぐで悪いけれど仕事が入ったわ。後で。で、仕事ってまさか今日これから？いいえ、明日よ。ただし早朝。それも戦闘に。依頼主はシークレット、政府系の機関だそうよ。場所はウリンバ砂漠の資源研究所。そこ政府系ならば私らみたいなフリードライバーじゃなくて素直に軍用機を飛ばして VMI を刺激したくはないんだろ。あの辺りは軍事協会。そういうこと。最近こんな仕事ばっかりね。重火器は持っていないと思うけれど。ノブジ、機体のチューニングだけどいつものに戻しておいて。そうだな。定期検査用のままだと戦いにくいだろ。いさ、念のため現地の。分かったわ、用意しておくわね。出発は明日の朝6時よ。管制よりソニックビーナスへ。ノースサイトからの出撃を許可します。戦闘用コールサイン久しぶりね。気をつけて。研究所が見えてくるはずよ。すでに警察との連携線になっているよね。こちら制圧2班、敵の抵抗が厳しい。支援攻撃を頼む。大佐を攻撃していいわよ。レーダーに追加するわね。火器コントローラーの動作をチェックしてくれ。ミサイル射程まで接近してロックオンすれば正常だ。そのまま発射して監視塔を壊しちゃっていいでしょ。いいわよ。こちら制圧2班、敵が機関砲を持っている。本部から撤退命令が出た。あとは頼んだ。あとは頼んだって無責任な。しょうがないでしょ。彼らは軍隊ではないのよ。大使館の破壊を確認。さすがにこれで投降するかしら。姉さん、何か上がってきた。ホバー機ね。エリア、応戦できる。
ますよ。かくまらないようにしてね。全ての敵の撃破を確認。とりあえず帰ってください。